はい、始まりました。みんなのご希望通り来ましたよ。今日ね、もう尋常じゃないよ。いや、もうやばい。なんか油断したら死ぬ気がする。なんかね、もう海の色がやばいんだよ。ほら、ゴミここまで来てるし、もうとりあえずやばい。あの上だって、あそこ登りたくないんだよ、これ。パチパチ。なんかもうやばい気がするんだよね。登りたくねえんだよ。ああ。ほら、もう、あれ見て、あれ。ほら、やばいのレベルじゃない。ほら見て、もうね、生きていけねえよ。風のないところに逃げてきたわけですけどね、もう無理だ。死ぬ気がする。もうね、無理だ。以上。でも、今日もここまでで許してください。もう面白いところじゃない、これは。ね、もうほんとすいませんでしたね、もう。はい。